ハラペコ、今日はですね、群馬県太田市飯田町にあるおかんの台所、ほっこりさんにやってきました。店名が最空。店内はこんな感じに縦に長い感じになっていまして、個室の席がたくさんあります。おかんの台所ほっこりさんでは居酒屋さんなんですが、今回はランチに伺ってみました。ランチのメニューがとても多く、しかもリーズナブルですよね。俺は居酒屋のランチが大好物なんですよ。しかも太田駅すぐそばと立地は最高。ランチドリンク150円をつけました。俺は断然コーヒーはブラック派。相方はこちら、豚バラ生姜焼き1050円です。シンプルな感じがいいですよね。まずはご飯とお味噌汁、お漬物がついてメインの豚の生姜焼きです。サラダも乗ってて健康健康。それではいただいてみましょう。生姜焼きなんですが、玉ねぎと一緒に炒めてあります。ごまも乗ってますね。これはうまい。生姜の香りもするんですけど、ほんのり甘めで、これはご飯のおかずになりますね。豚の生姜焼きは1000円なんですけど、こんなにもボリュームがあります。あー、ご飯大盛りにするの忘れた。生姜焼きに入ってるクタクタな玉ねぎ、これ美味しいですよね。豚バラはほんのり厚みがあって肉を感じますね。これは美味しい。生姜焼きのタレがいっぱいありますので、いっぱいつけて食べるとうまいね。俺はこちら、ボリューム満点手ごねハンバーグ1280円です。手ごねハンバーグ惹かれますね。こちらもご飯、お漬物、お味噌汁、メインの手ごねハンバーグです。隣の調味料は足りなかった時のためのポン酢です。まずがこのお漬物、浅漬けなのかな、ペロリといけちゃいました。そしてお味噌汁なんですが、人参、玉ねぎのお味噌汁ですね。玉ねぎがトロトロで、何時間煮込んでるんでしょうか。うまい。ハンバーグの下には玉ねぎが引いてあります。このハンバーグに乗ってる玉ねぎもうまいですよね。おいしい。さらにサイドにはブロッコリー、色合い的にもバッチリ。それではボリューム満点のハンバーグはどうかな。大根おろし、大葉が乗って手ごねのハンバーグ。ハンバーグは 200g とかなりボリュームがあります。肉汁がすごいハンバーグですね。うまげ。ハンバーグめちゃくちゃ美味しい。手ごね感がやっぱりいいですね。家庭料理感もありつつレベルが高い。中はこんな感じです。厚みも結構ありますよ。今回メニューにハンバーグはデミグラスソースと書いてあるんですが、夏は暑いので和風もやっていますよということで、今回は和風にしていただきました。なのでソースはデミグラスにすることも可能です。暑い夏には和風ハンバーグいいですよね。大根おろしもたっぷりで、あっさりとさっぱりいただけます。どうしてもメニューにハンバーグがあるとハンバーグいっちゃうんだよな。噛みしめるほどジューシーで、牛の香りがぎゅうぎゅうぎゅうです。玉ねぎの食感はほとんどない感じですね。やっぱご飯足んないわ。ピンポーン。ご飯のおかわりは有料なんですが、今回は有料にしてまでもご飯のおかわりしました。アットホームでとてもいいランチでした。すべてごちそうさまでした。私、栃木県群馬県で飲食店の紹介をしている MO チャンネルです。本日のおかんの台所ほっこりさん、ランチメニューが多く、居酒屋ランチは最高です。ゆったり食べられるのもおすすめ。次は夜の居酒屋さんの方に来てみたいなと思いました。店員さんは神対応、裁縫確定。本日はごちそうさまでした。